あと2回ですねのうちの第3回目ディスカッションのテーマはこちらです。どうぞ。じゃん。専門知識ですね。業務の知識以外で経営者が継続して学ばなければならないことは何か、そしてその方法もですね。自分の専門分野を学ぶのは当たり前じゃないですか。でも経営者ですからね。はいですね。これも同様に今日のテーマに引っ張られる必要はありませんからね。コミュニケーション、話し方の本を読むとかってね、別にいらないかなと思うんで。はい。ということで5分間ですね。どうぞ。キャバクラでの口説き方とか。まあ話術、それはコミュニケーションというか、話術コミュニケーションプラスにもマイナスにもトータルして自分でどうするいい話ができましたね。はい、ということで、投票ですね。1分間ですね。ではお願いします。どうぞ。葉山商工会青年部の北村でございます。このテーブルでは、最終的にコミュニケーション、能力という、結論に達しました。ですね、まあ一番大事な、先にちょっと営業力という話も出たんですが、営業力、要するに仕事を取ってくるという中で必ず、お客と話をする、その際にコミュニケーション能力を、必ず発揮する場所が出てきます。そこでどのような形で、仕事を取ってくれるか、これは、経営者に、一番大事な、ことであるという、話になりまして、ここではその営業力の上にまずコミュニケーション、一つの話の取っかかり、情報収集、その他もろもろ含めて、コミュニケーション能力という結論を出させていただきました。どういうふうに学びますか。はい、ですね、まあこれも一つあったんですが、キャバクラで、お姉ちゃんと話しながら。1分の目安と小さな、キャバクラでお姉ちゃんと話しながら、どこから取っかかりで作ってお姉ちゃんを口説くかというところにあるんですが、お客さんを口説くとき、プロ業として仕事をもらうときは、どこから取っかかりを作って仕事をもらうということも、まずこれ一つだと思います。で、そういう話の組み立て方等々を含めて、そういうことにさせていただきます。はい、ありがとうございます。映像はですね、ブログにアップさせていただきます。チンは1分経過のチンですからね。はい、ではお願いします。どうぞ。はい、山北町商工会青年部の池谷でございます。お疲れ様です。私たちの F のテーブルでは、企業間交流における情報収集という結論に至りました。この結論に至る中で、意見として、税の問題だったり、福利厚生だったり、補助金等の問題の話が上がってきたんですけれども、企業間交流における情報収集をする中で、業種との交流を深める中、どんどんと親密になっていけば、こういったところの問題をクリアできるだろうということで、こうした結論に至った次第です。またこの企業間交流というのはどういう場所でするかというのは、こういった商工会青年部の場所であったり、その他 JC だったり、大学だったり、ロータリーだったりと、こういうところでの親睦といいますか、絆を深めることが第一であろうということで、こういった結論に F のテーブルがなりました。まだありますね。もうあと3秒ぐらい。はい、ありがとうございます。はい、ということでですね、最後のディスカッションに入りたいと思いますので、席替えですね。はい、皆さんありがとうございました。